これはこれは鹿の後ろ足です。なんか鹿が久々な感じしますね。まあ猿が続きましたよね。はい。これいつ撮ったやつですか？もう結構前。これは僕が撮ったんじゃなくて、解体を習いたいっていうそのはい後輩たちがいた時に、はい。近所の漁師さんが持ってきてくれた、漁師の先輩が持ってきてくれた肉だと思います。おー僕が撮ってたんじゃないですね、おー、この子は。なるほど。しーちゃん用ですね、この辺は。だいぶ血が回っちゃってますね。以前も話したけど、はい。さっきツーッと切り取ったのが血管かな、はい。この辺にはい。筋とリンパ球、後ろ足は集中してるので、はい。その中心の肉はね、どうしても処理が悪いと傷みにくいんです。ここに血が溜まりやすくて。何人前作るんですか？4人前ぐらい。ああ、でもわかんない。これからなんか友達来るから、はい作り置きしといたら、はい。なんか食べるんじゃない？再加熱して。うんじゃあ5、6人前。はい。ここ、はいここがすごいでっかい油が取れるんです、鹿は。でも油の色も悪いけど、この油をこはい。うやって冷凍保存しといて、はい。で油が溜まったらはい。この前みたいに靴に塗ったりする、その油として精油したり、はい。あとゆくゆくはキャンドルとかへえ。そういうものに結構溜まればね。はい。この前みたいには多分僕見てないですね。あ、そうですか。はい。彼女だったらブチ切れられるやつです。そうめんどくせえ。なんか山歩くときに、はい。その靴に防水のスプレー、ただ、野生動物って鼻がいいので、はい。だから科学的な防水スプレーよりもこの鹿油の方が同じ油分で水を弾くので、はい同じっていうかね、水弾くから、はい。だから結構登山靴とかには溶かした鹿油を防水用に塗ってて。へえ。なるほど。なんかウォーキングデッドとかでもゾンビの内臓を自分たちで塗ってバレないようにするみたいなのありましたもんね。でもそれで感染しないんですか？ちゃんと摂取しなければ口で、ああ、皮膚は大丈夫みたいです。そうなんだ。はい。そういうことですね。そうですね。これ前足だわ。どこで気づくんです何も考えないで後ろ足とか言ってたけど、か？はい。これ肩甲骨、人間でいうこの肩の骨なんですよ。はいはいはい。でこれ乾燥させるとはい。普通になんか木のヘラみたいな感じになって羽子板って言ったりするんですよ、おー。漁師界隈で。前足前足で、ザンは煮てしーちゃんのご飯になります。はい。結構初期の頃チャーハンやりましたよね。ええ、失敗作。お腹空いてたからはまだ食えたけど味濃かったですね。い。めちゃくちゃ濃かったですね。めちゃくちゃ濃かった。塩でしたよね、確か入れすぎたの。いえ、ウェイパーです。ウェイパーでしたっけ？ええ、まあ塩とウェイパー。うん。で、薄めるためにうどん入れたんですよ。ええまあ食えりゃいいんです。そうですね。残すのが一番大罪だから。はい。これそううっ血してるから一回煮たい。ああ。
雨の時、火は大変ですね。そうですね。まあ慣れてしまえばそんなにちょっとの手間があるぐらいだし、濡れた薪は濡れた薪で燃焼時間は長いので、まあそれに合わせてやれば。バジル良くなんないですね。あんなに肥料くれたけど。しぼんでる。ね。ネギとニンニクと生姜。で、卵には薄く下味をつけておきます。はい。ポイントですか？いや、気のもん。何がどこあるか、この、把握はされてるんですか？何よ。その上段のところってなんか。ああ、分かってますよ。分かってます。うん。へ分かるっていうのが不思議でしょ。はい。こんなにはい。こんなに散らかってて。このミキサーっていうんですかね。クイジネータクイジネーター？うん。ーは買ったんですか？これはいただき物です。飲食やってる人が、はいもう使わないからって言って、うんだから業務用なんですよ。へー。で、結構、アマゾンとかで3、4千円で売ってるフードプロセッサー、はい。切れなくはないんですけど、はい。大量の肉をそのひき肉にしてると、機械が熱持っちゃって、はい。あと、歯にその筋が絡んじゃったりして、はいすぐ使えなくなっちゃうんです。うんうん一回にそのミンチにできる量も少ないし。はい。はい。だからやっぱ業務用のこれは、はい。もう古いし、型もいつなのかは知らないけど、はいしっかりしてます。ちょっと塩。血抜きって塩が効くんですか？よくレバーとかその血がすごい入ってるやつは塩で血液中の浸透圧と同じ濃さに塩分濃度をして揉むと余計出るとか言うんだけど、なんかそんな気はする。ただの真水よりも。はいはい。なんかスーパーで売られてる肉とはやっぱ全然違うから、野生肉って、はいはいまず血があるのが当たり前だから、血抜きの方法は結構試行錯誤しました。まだ到底答えは出ないけど。結構血出ますね。出る。このアクはね、血だからね。めっちゃ出てる。ハイチュウ。へえ。これは40度。うわー。
ペーパーちょっと。で叩いた米。白米ですいや、玄米です。今朝誰も起きてこないうちにね。はい。一人で炊いて、はい。そしたら坂上さんリクエストのオムライスもチャーハンもはい。何でも作れるし、はい。お昼ご飯のためにと思ってはい。炊いて、炊き上がる頃に坂上さんが来て、はい。あ、じゃあ卵かけご飯で食っていいっすか？朝食はね。朝食は。起きたのはめっちゃ早く起きてたんですけど、なんか、どうせ寝てるかなと思ったんですよ。そしたら、起きてた。今日に限ってってそういうこと言いたいんだ。そうそう、珍しいこともあるもんだな。へえ、そうかそうか。今度マジで夜明け前に一人で起きて狩猟行って鹿とイノシシ吊るしとこ。やめて。同行させて。塩コショウ。チャーハンってなんかシンプルですけど、いろんな作り方ありますよね。なんか、焼く順番がでもだけでも全然。もうダメだなこれ。これ欲しいですね。完成ですか？待って、最後胡椒。はい、完成。おお、すごい。いただきます。味ちょうどいいですか？おお。めちゃくちゃうまい。なんか言葉もないほどにうまいなって思ったけど、鹿久しぶりに食べたから、鹿がやっぱうまいわ、鹿って。癖がない。いろんな
なんだろう、なんつったらいいだろうな。なんかペットボトルの日本茶のシリーズあるじゃないですか。はいはい。あれの中の多いお茶ぐらい癖がない。使わないでください今の今坂上さんの表情を見て絶対違うと思った気をつけます僕。でもすごい一気に。いやうまいわ。いや味も全然濃くないから、水分もいらん。うまい。いるね、スズメバチ。いますね。ぐらってる。まあここぐらったら良くないですか。よくないです。なぜぐらったの。なぜ掘ったからね。その周りの石あれ掘ってないな、対してよいしょ、黒い短いスカーフ。あ、Yes I find it。 バカ言ってなでももう8割できましたね。8割できました。うん。この靴ちょっとでかくて履かないですよね。何センチですか。8.5かな。おお、こうかな。多分。この靴と交換します。いや、いらないです。本当に遠慮しなくていいですよ。でもでかかったら結局これ 8.5。でかいです。でもそうですね。8.5でないのかなこれ。これ先っぽに鉄板入ってますよ。これなんか高いんですけど。8やん。8でなんかすごい。でもともといくつですか。 7.5 か8。ジャストだ。ですか、ちょっとでかいんですね。8と言いつつ。これでかいのかな。そうね。ちっちゃいいらない登山靴でかいって。だからこれで帰っていいっすよ。いやもっといらない。もう靴履いてんだか泥履いてんだか分かんないもんな。破れてんじゃないですか。もう靴破れてますよ。なるほど、雨の日はスズメバチも家の中にいるんですね。すぐに。なんか取っちゃうのかわいそうだな。そうですね。無理、取らないと。子供の頃ブリーフでした。ブリーフですよ。ブリーフいつぐらいからトランクスになったの。あれ今の子供ってどうなんだろう。ブリーフなのかな、トランクスなのかな。僕の子供の頃ブリーフ勢しかいなかったですよね。で中学高校とかから中学からかトランクスみたいな。結局でも最終的にボクサー。まあボクサーか。ロングボクサーですね。くしゃみ変なんですよね。確かに。くしゃみってでも家系ですよね。そう。知らない、その親切。親と似てこないです。似てない。あんたくしゃみ変ねって言われてた。子供の頃から。隠せなきゃいけない。じゃあ外装やるか。あれちょっとまだまだいっぱいありますけど、なんか。そうですね。まだまだいっぱいありますよ。これ。半分以上。そう。このまま冬迎えたら死ぬ。
家の外でマイナス10度なんですよ、寒いと。で家の中で暖房つけないで一晩寝て朝起きてマイナス5度なんです、家の中が。だからせめて今年の冬は薪ストーブあるところで寝て、朝マイナスや普通に5度ぐらいにで目覚めたいな。マイナス5度だと布団から出るのがマジで大変なんですくっちゃべってばかりなかなか立たないですね俺らもう充電終わってるからやるか、インパクトの。あなたの家になるんだよ。5時ですね。5時だ。お風呂に行かないと。そろそろ。ええ。まだ5時になってないけどね、あと3分だけど。大丈夫、しーちゃん目元目についてない？可愛く撮ってもらおうね。爪とか痛くないですか？痛い。食い込むんですよ。